こちらはリブリボックスです。リブリボックスの録音はすべて公有です。ボランティアについてなど、詳しくはサイトをご覧ください。百人一首。藤原の定家千。51から60まで。各戸田に、えやは息吹のさしもぐさ、さしも白地なもゆる思いよ。藤原の実方阿孫。明けぬれば、くるるものとは知りながら、なお恨めしき朝ぼらけかな。藤原の道の部阿孫。嘆きつつ、一人ぬる夜のあくる間は、いかに久しきものとかは知る。右大将道綱の母。忘れじの、行く末までは固ければ、今日限りの命ともがな。義道三子の母。滝の音は、絶えて久しくなりぬれど、なこそ流れてなお聞こえけれ。大納言金刀。あらざらん、この世のほかの思い出に、今ひとたびの追うこともがな。泉式部。めぐりあいて、みしやそれともわかぬ間に、雲隠れにし夜はの月かな。紫式部。有馬山、稲の笹原風吹けば、いでそよ人を忘れやはする。第二の三味。安らわで、寝なましものをさよふけて、傾くまでの月を見しかな。赤染め絵文。大江山、幾野の道の遠ければ、まだ踏みも見ず天の橋立。古式部のないし。